11時15分に出てきて、今11時半、15分経ちましたですね。今日も視界はいいです。風は3から4メーターですね。やっぱりちょっと船体を重く感じます。これで3ノット 3.2 かぐらいしか出てませんですね。どうもスターボードタックの方がセールも綺麗に晴れるし、スピードも今4ノット超えてる。なんかセールトリムのあれがありますね。もまあまあですね。ちょっと
街道で帰ります。今4.2ノット。